代わって川井選手が苦労人の日本ハムの広瀬選手が選ばれたというのは本当にこれ嬉しいですね。東部が先頭バッターです。7回の表その東部を打ち取りましてみたいんだということを聞きつけたあのシカゴの新聞記者のアーチワードさんがですね、それだったらオールスターっていうのはどうだろうっていうんでやったそうですね。はい、まあ、こういう少年の夢を叶えてくれたのがこのオールスターゲームだと思いますが、だからね、だから誰々と誰々という対戦をね、なんとかその監督があの演出してもらいたいんですよね。そうですね、たったそうです。やはりそれだけの選手たちがもう出てくるということなんですね。さあゲームは7回の表、バッターボックスには代打の柴原です。分かりましたよね。そうですね、良かったんですが足肉離れしまして、ちょうどその日のゲーム見ていたんですけど。そうですか、はい、ボールカウンター1-3ね、ちょっとまあ2ゲームですけどね、うん、どうしてもその後半戦のね、はい、ことを考えながらも使ってしまうものもありますからね、これ選び方でもいろいろ監督さんと一緒に変わっています。そしてセカンドには清水が入りました。ワンアウトランナー一応しています。まあ、バッティングもいいですしね、飛ぶ技術を持ってますし、はい、この間ね、これが現在の西武のオーダーです。清水から始まって9番は大塚、キャッチャーには柿内が入っています。コントロールという問題がありますので、今年からは投球フォームを大きく変えて、でその鈴木投手の方が勝っているんですけども、はい、まずストライクがあまり入りませんから、ね、勝手に崩れてしまうんですよね、はい、あストレートうまく打った、レフトライナーヒットになりました。ワンナウトランナー二塁一塁、あのオーダー固定化されてきましたよね。あそうですね、それとあの以前からオリックスはヒットはたくさん打つんで、はい、いい感じで言ってますね。そうですね、土井監督も一時はあのホームラン以外では点が取れなかったんだけども、タイムリーがこのところコツンコツンだけども出るようになってきているという話です。今日は7点を割っているオリックス、活路を開くという、この中継をしたことがありますけどね、あの一生懸命という言葉はぴったり合う、そうですね、選手ですね、だけどオリックスは本当にあの借金があまり、ね、作るようなチーム事情じゃないですからね、はい、私とにかくもう打てないっていうことにつきますよね。バッティングが悪くなってきてるっていうか、はい、順調に伸びないといけない選手は全然その成績そのものが自利品ですから、そういう何が原因かなっていうことを考えますけどね、はい、それと新井さん、ただ風当たり強いやろなってピッチャーはもうね、そこそこ球が揃ってるわけですからね。オリックスワンアウトランナー2塁1塁、ワンスリーバッター菅野、いやーど真ん中のカーブです。今日の西武球場雨も心配されましたが、現在のところ場内もやったような感じですが雨は落ちていません。風は左から右です。これでワンアウト満塁、後ろもの JNM 系列の、高知 KUTV の女性アナウンサー奥さんとしてもらいました。もっからところお子さんは1人、これはサードゴロ、一塁マートになりました。ゲッツー。